ったくおっせえな。いつまで待たせんだよ。やっぱ40超えると人間長話が好きになるのかね。すみません、お客さんでしたか。あ、どうぞどうぞ。すみません、ここのとこずっと秘書の子がいなかったもんで。ダメなんですよね、自分一人だと整理整頓もできないみたいで。本当、私がいないと何にもできないんですね、社長は。え？君。ただいま、秋山さん。花ちゃん、どうしたの花ちゃん、そんなに痩せちゃって。私も社長がそばにいないとダメみたいなんです。ずっとご飯が喉通らなくて。社長、私もう一回この店で雇ってもらってもいいですか。花ちゃん、あ、そうだ。え？半来の特選焼肉弁当あるけど食べる？え？そろそろ花ちゃんが帰ってくるんじゃないかと思って買っておいたんだよ。そんなに痩せちゃったらお腹も減ってるでしょ？ね？社長、もうちょっとは綺麗になったねとか言ってくれてもいいじゃないですか。ああ、綺麗になったね。ダメ、全然実感こもってない。ああ、私が整理しておいた顧客名簿、どうしてこんなにぐちゃぐちゃになってんですか？なんでだろう。もう社長、どうして私がいないとこうなっちゃうんですか。ねえ花ちゃん、弁当いくつ食べる。たくさんあるけど。それじゃあ3ついただきます。そうか、伊達さんも元の鞘に戻るんだな。やめてくれよその言い方。なんか前の神さんとより戻すみたいに聞こえるじゃねえか。神さんみたいなもんだろう。あんたにとってのデカって仕事は。で、お前の方はどうすんだ。そろそろ行くのか。そうだな。ちょっと何やってるんですか伊達さん。早く次の現場行かないと須藤さんに怒られちゃいますよ。早くしてください。ああ、分かった。それじゃあ俺は行くな。ああ、またな。